もうこういうとこ走りたかったよね。息しながら、ほんま最高ですよ。あれ、これでバー飛ばしとって田んぼ突っ込んだらどないでしょう。ほんでずっと奈良の方に入っていくやろな。奈良の方も綺麗からね。わあ、たまにはこれ黙ってフェードアウトしていくのもいいわね。いいよね。うわぁ、打っちゃえやこれ。俺こういうとこ好きやねんな。俺結構誰でもが。おぉ、おぉ、いいね。風になってしまった、スンガさん。今、風になってしまいました。うわー、これ怖いぞ、ここ。まあ、でも怖いけど、このガードレールつけてもらえたらいいやね。その方が雰囲気ええもん。ほんま、え、こんなとこ信号いんの。よく分からんけど、いいんやろな。ちょっと涼しくなってきたわ。え、置いてきぼり、オラたち置いてきぼり。何を喜んでんやろ、ブー。何喜んでんねやろ。気持ちええわ。綺麗でしょうが、綺麗でしょうが。いやー、涼しく
くなってきました。これ火くれたら寒なないよ。いやどっち方面やねん。地図の方か。おー綺麗そうな道やな。何よこれ。でもこれなんかあの京都のあの辺みたいね。日吉ダムのあの辺こういう雰囲気やね。京都のほら辺信号合ってないようなもんやな。うぅええなぁ。なんかこれちょっとジオラマみたいな縦溝やめて言うてんやろな。縦溝やめて言うてんやろこれ野良さんがいや、やめてって言わす催促してたやろ。俺と俺も中金も言ってもらいたい。ここなんです。何がやねんの。奈良やねんこれね。もうということは頭ボケてきたわ。もうほんま
くれませんの、コンビニ、コンビニ寄ってくれませんの。おしっことかさ、喉渇いたとかさ、いろいろあるでしょ、いろいろあるでしょ。まあまあ、ガキ化してるで、ガキ化してる、ガキ化してる、入ってきながら大崎からなの10代のガキみたいな感じやねん。この辺ビャー伸ばしてね、20世紀少年。ガムの髪音聞こえてんのかな。え、おまんか、おまんか、こっちやった、ほんまか、言うとね、ほんまにこっちか。え、24号線とかなんとか言ってなかった。これ22号線、え、なんなん、どこだ、ええか。なるほどね。いいや、いい道やないかい。眩しい。眩しい。いやー、でもほんま気持ちいいでしょこれ。
皆さんまったりやな。まったりです。もう言葉なんていりませんよね。マイクも使えてるかどうかわからんし。投げやりになっとんねん。だいぶ帰ってきてますよね、これ7の、え？もっと？もっと大阪より？枚方？これ枚方動物霊園ってなってると。ガム噛んどったもんね、今あのガム噛みの堂々たる姿にね、駿河さん絶句、思わず堂々すぎねえの。俺どんだけサイレントでガム噛んでる思ってんの。知らんがな。OK OK、さらば、また会おう。気楽のまた会おう。あ、今日はまた会おう、また会おう。どっちでも原くんのおっしゃる通りに、腹立つわ。原さんのおっしゃる通りに、ミリのロックアップでしょ。ミリーのロッカーみんなインタビュー。あれ自分のバイクに、いやでもこれだけ先持っといて、でまだ寄り張ります。返すでしょ。すいませんでした。ごめんなさい原くん。この通り、この通りや。こっち映ってへんから、こっち映ってへんから、ちょんまげでね、ちょんまげで土下座しとったな。いやすっかりこんな時間になってしまいました。原くんのはね、バイクはねオーバーヒートっていうか、ちょっとエンジン冷やしてたんですよ、パンヘッドとショベル。だいぶヒヒ言うてたみたいからね。また誰誰分かれんのかな。野良さんのところにバイクを入れ替えに行きまする。
気に日焼けしてもうたわ今日。まあ全然気にしてはないねんけど気にしてないねんけど、真っ黒けやもう腕、鼻の頭と、ほんま最近なんかほんまほんまいの多いよ俺。俺的には須田さん的にどうなんでしょう。ちょっと見まする。全然入ってるし。え？嘘やろ。ノラさん家寄って玄茶と乗り換えなあかんでね、これ今から。今日はね、楽しかったっすわ。気持ちよかったっすね、あの下道ね。やっぱり下道がええわ。でもね、僕らあの旧車のハーレー乗ってるから、ターンヘッドとかあのショベルとかね、あんまり下道でドロドロ走ると大体もう熱持って一旦エンジン冷やさなあかんのっすよね、落ちすぎて。そんなん僕らしょっちゅうあることなんですけど、後藤さんが今日なんか変に気使ってもらって気使ってもうて、自分のせいやって思ってると思うねんけど、気にせんといてくださいよ後藤さん全然よくあることなんで。僕ら下道走るとね、よくあの止まって冷やすんでね、そんなん全然関係ないんですよ。後藤さんのせいじゃありません、気にしないでください。ブー俺らについてくるってなんか言うてたらしいねんけど、ブーの姿がね見えないんですよね俺ら途中あの田んぼのあぜに間違えて入ってったから、ついてこられんかったやろなそらそうやな俺らどこでも入ってくからな、さすがにブーは。でももうまっすぐ帰っていったやろと思いますわブー。ええ、また会おうブー。おらんけど、おらんけれど、また会おう。マエチングに、マエチングに俺のトップシークレット公開された、みんなの前で悔しい。マエチング悔しいこの夕日がなんかまたその悔しさの俺の心に、紫色のこの空が心に染みるぜ。また会おう。